到来、上海ガニの宴が侍女たちの争いの場と化す。嫉妬ゆえに熟れた柿がメニューに紛れ込んだ。カニと柿は一緒に食べてはいけない。その夜、新しい妃が倒れる。腹は岩のように膨れ上がった。イカンはさじを投げるが、猫マーマーも真相を見抜く。毒じゃない。彼女の胃袋がセメントミキサーになったんだ。奇妙な治療法、発泡水で石を溶かすだと？無知と嫉妬が招いた結末とは？死のメニュー事件、空漫画で今すぐチェック。
す。